レモン研究室&工場チャンネル。焚き火、クヌギと桜。今回は焚き火の動画です。普段から焚き火はしますが、冬の夜の焚き火は特別な感じがします。焚き火。クヌギと桜が焚き火の和み系炎です。何を考えるでもなく、ただ焚き火を眺める贅沢な時間です。炎の揺らぎを眺めていると、妙に落ち着いた気分になります。冬の夜の焚き火は、無意識の思考が過去の記憶をたどり、不思議な気分になります。それは自身に対する反省か、改善提案か、いずれにしても未来のアイテム。桜の木の煙がほのかに香り、微風に起こる日は見ていて飽きない。それでは次回の動画でまたお会いしましょう。